どうも、ディーズプロジェクト田中夏樹です。よろしくお願いします。今日はこれを食べます。じゃじゃーん、ミスタードーナツのクリスマス限定のドーナツです。こちら11月10日今日発売ということで早速買ってきました。今回はミスターパリブレストとポンデリースが発売されてました。この手前にある2種類のがポンデリース、このクリームが乗っかってるのがミスターパリブレストです。でどちらとも味が3つずつあって、パリブレストはストロベリー味と、こっちがなんだっけ、アマゾンじゃなくて甘で、こっちがアーマンド。そしてポンデリングはチョコレート、ホワイトチョコレート、ストロベリーの3種類ありました。こっちのアーマンドは上にアーモンドのスライスが乗っかってて、この間に挟まってるクリームが普通のホイップクリームとアーモンドクリームが交互に挟まってるみたいです。でこっちは普通のホイップクリームとストロベリークリームが交互にありました。そして上についてるのがドライストロベリーで、側面についてんのがドライストロベリーみたい。これ可愛いね、女の子絶対好きなやつ。このパリブレスト買ったらナイフとフォークがついてきたので、多分これで食べるんだと思います。あーこれね、見た目がもうクリスマスだよね。美味しそう。この生地がシュー生地らしいんだよね。おー、サックサックしてる。音がいいね。おー、うわ、うまそう。じゃあいただきます。うん、美味しい。これシュー生地って聞いてたんだけど、結構生地が固めでサクサクします。意外に硬かった。シュー生地が上も下も固めにできてるので、結構サクサクの食感になってます。上もスライスアーモンドで、中身もアーモンドホイップが入ってるので、全体的に口の中がアーモンド伝わりづらい。ちょっと表面があの砂糖でコーティングしてあるので、ちょっと甘めになってます。それじゃあ次にストロベリーいただきます。これパッと見あれだよね、人の顔に見えるよね。めえめえ、あや、クリームついてた。まあそれは置いといて、かわいいストロベリーちゃんいただきます。すごいね、ドライフルーツをかけるってことは結構食感がいいのかもしれない。わあ、こっちもシュー生地がサックサク。いただきます。おいしい。このドライストロベリーとドライブルーベリーが結構いいアクセントになっておいしいです。濃いめのストロベリーですね。やべえ、うますぎる。色も鮮やかだし、ストロベリーの味もとっても濃厚で、女子には大好きな味になってました。次はポンデリースを食べていきます。もう見た目そのまんまリースになってました。ちゃんとサンタさんもいる、かわいい。でこっちチョコレート、ちょっとやばい、もちもちで伸びてきちゃった。ちゃんとねリースに見えるようにカラースプレーも色鮮やかに使われてて、あとはホワイトチョコレートで多分リース感を出してるんだと思います。こっちがホワイトチョコレート、ポンデリング定番だからね、絶対美味しいと思う。よっしゃ食べよう。やばい、もちもちや。いただきます。うん、さすがポンデリング、美味しい。結構チョコレートが厚めにコーティングされてるので、口の中がチョコレート味でいっぱいになりますね。あと思ったより甘く感じないかもしれない。うん、ミスドのチョコレートこんくらいの甘さなのかな。あんまり食べないからわかんないんですけど、思ったよりも甘みはない感じがしました。うーん、もっちり。では次にホワイトチョコレートいただきます。うん、結構こっちは甘めかも。もう噛んだ瞬間ホワイトチョコレートがシャリシャリするくらい、多分砂糖が多めに入ってるんだと思う。濃い甘さのホワイトチョコレートになってる。ポンデリースはポンデリングなので安定の美味しさになってました。ということで今回はミスタードーナツクリスマス限定のドーナツ4つ食べていきました。私がこの中一番好きなのはアマンドが一番美味しかったかな。個人的には一番好きです。やっぱりシュー生地使っててサクサクしてるのもいいし、この飾りも結構クリスマス感があって可愛くなってるなって思いました。ミスターパリブレストとポンデリースは12月25日まで発売されてるそうなので、ぜひ皆さんも食べてみてください。以上、ディーズプロジェクト田中夏樹がミスタードーナツのクリスマス限定ドーナツお伝えしました。じゃあね、また見てね。いいことあるよ、ミスタードーナツ好き。
ディーズプロジェクト田中夏樹、チャンネル登録よろしくね。次回もお楽しみに。メガネ。